滑稽ですがね、アノス。あなたは全てを奪われましたの。ただの魔族になり果てたのです。図に乗るなガンブツ。何を奪おうが、お前などに俺が俺であることを奪えばする。一緒かって、そんなのめったに来ないでしょ。何かって、一緒かな。